今回は、推しの子、炎上騒動に対する解説と、ネットの反応をお届けします。4月からアニメが放映予定の、推しの子。鬼滅の刃に次ぐ派遣候補と呼び声が高いけど、なんでこの時期に炎上騒動が起きたの？それでは早速解説していくよ。あ、ちなみに最新話の話なので、原作未読の人は注意してね。炎上騒動を解説する前に、まずは、推しの子、についてざっくりと解説するね。推しの子は、かぐや様は小倉世帯の赤坂赤原作、クズの本会の横槍面後作画という豪華夫人のヤンジャン激推し漫画なんだ。ヤンジャン掲載作品なんだね。ジャンププラスでも第1話から第3話と最新数話が読めるよ。主人公は星野アクアマリンという少年。アクア、という芸名で芸能活動をしている。すごい名前だな。彼の母親は、星野愛、という芸名で芸能活動をしていた、超売れっ子アイドルだった。ところが、ストーカーに刺し、されてしまう。実はアクア自身も、同じストーカーに、されてアクアとして転生した元石なんだ。なんか複雑だね。つまり、本来は天宮五郎という石が主人公なんだ。彼は大分の僻地で医師として勤務していたんだが、入院患者サリナの影響で、星野愛の大ファンになる。ところが、その病院を星野愛が受診するんだ。東京で活動している芸能人がわざわざ僻地の病院を受診する理由はただ一つ。整形したかったんだね。違う違う。星野愛は妊娠していたんだ。当時16歳だった愛は事務所の社長に子供を下ろせと言われるが、断固拒否し、出産のために僻地の病院へやってきたんだ。五郎は主治医として出産に立ち会うことになるんだが、その前日、愛が入院していることを突き止めたストーカーに、五郎は、されてしまう。そして、その直後に出産した愛の双子の息子として転生するというわけだ。転生者だったのか。愛の息子として転生した五郎、元役は推しの子としての人生を満喫するんだが、4歳の時に、マンションを訪れたストーカーに愛は、されてしまうんだ。それが五郎を、したやつと同一人物なんだね。4歳で何もできないアクアと双子の妹のルビーは、死んでいく愛をただ見守ることしかできなかったんだ。推しであり母である愛を失ったアクアは、どうせ一度死んだ身だからとじ、を考えるんだけど、ストーカーを病院や家に差し向けた第三者がいるはずだと気がつき、それが自分の父親だと直感するんだ。そして、父親に復讐するために自らも芸能界で生きることを選ぶ、という話だ。可愛い絵柄なのに結構壮絶な話なんだね。ちなみに、あらすじだからさらっと流したんだけど、アクアの妹のルビーも転生者なんだ。彼女もまた星の愛の熱狂的な信奉者だ。わかった。入院患者のサリナだね。当たり。彼らは互いが転生者であることは知っているが、その正体には気がついていない。物語はアクアとルビーを軸に展開していくんだが、今回炎上してるのはアクアなんだ。なんで炎上しちゃったの？1月26日に配信された第105話で、彼が、重曹、と呼ばれる人物のために取った行動が許せないと、ファンから強烈な非難を浴びているんだ。重曹？重曹というのはもちろんあだ名で、10秒で泣ける子役、こと、有馬かな、という少女だ。アクアたちと同じ事務所に所属しているんだが、映画監督の部屋から出てきたところを週刊誌に撮られてしまう。やましい関係では一切ないんだが、一度スキャンダルが出てしまうと芸能人としての生命は絶たれてしまう。それを阻止するために、アクアが記者に接触し、有馬かなの記事を出さない代わりにもっと大きなネタを提供したんだ。それが、星野愛は4歳の双子を残してストーカーに、された、というネタだったんだ。え、友達を助けるためとはいえ、自分の母親のスキャンダルを記者に訴えたの。しかも自分と妹にも関わることだ。そりゃ読者はびっくりだな。百歩譲って、自分を犠牲にするのはありだとして、自分が推しだった母親と妹のネタを売るなんて、確かにちょっと普通じゃ考えにくいわね。現在は削除されているが、ジャンプのコメント欄がこんな感じのコメントで埋め尽くされてしまった。うわぁ、これは削除されても仕方ないわね。ツイッターでも批判の対象となっているんだ。次はそれらの批判について紹介していこう。推しの子、悲しいよ悲しいよ私は。推しの子のコメ欄爆荒れてきた。なんで自分から地雷踏みに行った女の後始末でルビーがさらされなきゃいけないの？愛が死体蹴りされないといけないの？推しの子やべえな、聞いたぜ。別に激おも展開はいいよ。面白ければ、乗り越えて成長していく主人公やヒロインが見れれば。でも最近の推しの子読んでてワクワクしない。面白くない。ただ暗いだけ。かぐや様は一切嫌いなキャラいなかったけど、推しの子はどんどんキャラを嫌いになっていくな。
重曹ちゃん助けるのはいいけどさ、ヨシだった母親と妹を犠牲にするのは違うくね。アクアの行動に違和感。そんだけアクアが重曹ちゃんのこと好きなんだということで一つ。重曹ちゃん助けるなら他にやりようがあるだろうに。重曹ちゃんを本編で押しまくり出してから微妙になった気がする。最初のツッコミ系ヒロイン路線で特別扱いせずに進めた方がキャラ的にも輝いてたんじゃ。人気出ちゃったし。アクアが意味わからんところで暴走して、動いてほしいところで何もしないのを一生繰り返してる漫画。重曹がアクアのコブ抜きでも一人で再起できた流れがあまり意味ない。重曹ちゃんの心の問題と社会的な問題は別物だから。なお社会的な沈下を狙った結果ルビーの心は。アクアが芸能界の闇の部分を、ルビーがアイドルで光の部分を担当した方がメリハリあってよかったんじゃないかな。普通はそうする。愛が障害を使って作り上げた愛憎をついでで粉砕するのクソすぎ。なんでこの人わちゃわちゃしたジャグが面白いのにそこ自分から投げ捨てるんだろうな。もともとシリアスがやりたい人だからだ。スパイファミリーの編集の優秀さがよくわかった。正直口が悪いだけで根は良い子ってやるのもう無理じゃないの。重曹ちゃん口も悪いし別に良い子でもないけど、そんな篠宮が好きだって別の作品でこういう展開はあるんだろうとは思ってたけど、もう少し重曹ちゃんの落ち度減らしてほしかった。推しの子のコメント欄炎上してて、リアルアイドルのスキャンダル出た時の掲示板見てるみたいでおもろいな。作者が重曹をどういうキャラにしたいのかわからん。作中キャラが全員重曹かばってるけど、読み手が共感できない動きしかしてないから。前からちょくちょく、ってなるところあったけど、さすがに最近話ひどすぎない。俺はルビー推しなんだが、この展開にバリ雑言吐かずにいられるわけないだろ。リアリティ番組のあたりはめっちゃ好きで、舞台のあたりも作者らしい視点の話が新鮮で面白いと思ってたから、なんかこんなことになって寂しいな。最近の展開ほぼ作者のお気持ち表明だし、今回の展開最悪すぎてもう見るのやめよっかな。アクアにとってカナちゃんは愛の秘密を明かしてでも守りたい相手ってことなのかな。愛の秘密暴露とありまカナ救済の重さのバランスが取れてなくない？むしろカナはついでで本来の目的があると言ってくれ。重曹ってほんと自分のことしか考えてないな。一番被害言ってるルビーとかその辺気にもかけてないし。子供と親、ファン投資、主治医と患者などの立場からしても隠し子リークはクズだもんな。兄貴に別の女守るために自分と母親の情報売られるってどんな気持ちなんだろうな。推しの子自体が読者に対する赤坂赤の復讐劇なんじゃないすか。せっかく4月からアニメが放映されるのに、なんだか悪い意味で話題になっちゃったね。話題になったもん勝ちではあるけど、ファンからしたら納得いかないんじゃないかな。誰かも言ってたけど、アクアにはちゃんとした目的が別にあって、そのために動いてるんならいいけどね。母と妹を売って叶えられる目的って何ですかねー。父親への復讐かな。それにしたって釣り合いが取れないよねー。どうオチをつけてくれるのかは楽しみだね。皆さんはどう思われましたか？コメントでご意見を寄せください。チャンネル登録、高評価もよろしくお願いします。それでは次の動画でお会いしましょう。